皆さんこんにちは、アトリエキッチンです。今回は手作りのチョコシートを織り込んだショコラブレッドをご紹介します。レシピはパウンド型で2個分、チョコレートはカカオ分が 55% から 72% がおすすめ。まずはチョコシートから作っていきます。粉類はふるってから牛乳を加えます。チョコレートを加えたら、電子レンジを使って600ワットで1分加熱してください。チョコが完全に溶けるまで混ぜ合わせ、もう一度600ワットで30秒加熱。これを2回繰り返します。ラップで包み、縦横15センチずつに伸ばします。次は生地を作っていきます。この動画では生のイーストを使っています。ドライの場合は半分の3グラムになります。こね終わった直後の生地が26度になるように、牛乳は温めたり冷やしてから加えます。バター以外の材料が入ったら、粉っぽさがなくなるまで混ぜ合わせてください。粉っぽさがなくなりました。今度は台に移して手でこねていきます。薄い膜が張るようになったら、バターを入れるタイミングです。動画の最後に次回の予告があります。合わせてご覧ください。バターがはみ出してきますが、こねているうちにまとまってきます。生地を薄く伸ばしてみて、指が透けて見えるくらい薄い膜が張ればこね上がりです。このレシピのこね上げ温度は26度。生地の温度は発酵時間を左右するので、測る習慣をつけておきます。表面が張るように丸めたら、35度で60分、一次発酵を取ります。指先に粉をつけて発酵の状態を確認します。発酵した生地を縦横22センチずつに伸ばしてチョコシートを折り込んでいきます。生地を軽く引っ張りながら空気が入らないように、指でつまんでしっかり閉じます。折り込みは三つ折りを2回繰り返します。
1回目に伸ばした方向を90度回転させてから2回目に移ります。生地が伸びなくなってきます。無理をせずにベンチタイムを取りながら続けてください。三つ折りが2回終わったら、冷凍庫で30分、生地を休ませます。ベンチタイムの間、型にバターを塗っておきます。成形に入ります。巻き終わった生地を4等分です。切った面を上に向けて型に詰めていきます。2つのとじ目がくっつくように型に入れるときれいに仕上がります。二次発酵を35度で40分取ります。発酵の進み具合を見ながらオーブンを予熱しておきます。焼き上がりました。レシピが気になる方は動画の概要欄にもあります。今回もご視聴いただきありがとうございました。次回のアトリエキッチンは